長い花風四谷見つけから築地両国行きの電車に乗った別にどこへ行くというあてもない船でも車でも動いているものに乗って体を揺すられるのが自分には一種の快感を起こさせるからでこれはニューヨークの高架鉄道パリの 乗り合い馬車の屋根裏セーヌの川れな謎でいつとはなしに妙な習慣になってしまったいい天気である暖かい風も吹かない12月もはや20日過ぎなので電車のはせゆく麹町の大通りには松竹の締め飾りほ月きちょうちん引幕高り、 上りや旗のさまざまが汚れた瓦屋根と新築した家の生々しい木の板とに対照して少しの調和もない混乱をばなおさら無残に3時過ぎの日陰が斜めにまぶしく照らしている調子の合わない広告の額体が彼方こなたから騒々しく生やし立てている。 人通りはずいぶん激しいけれども電車の中は案外空いていて黄色い軍服を着けた大尉らしい軍人が1人片隅に小さくなって兵卒が2人折りかばんを膝にして請負い師風の男が1人掛け取りらしい商人が3人女学生が2人。 それに新宿か四谷のババア芸者らしい女が一人乗っているばかりであった日の光が斜めに窓から差し込むのでそれをまともに受けた大尉の赤じみた横顔にはそらない武将ひげが一本一本針のように光っている女学生のデコデコしたひし髪が 赤けて油についたゴミが二目と見られぬほど汚らしい一度黙っていずれも唇を半開きにしたままやり場のない目で互いに顔を見合わしている節目になっていろいろの下駄や靴の先が並んだ乗客の足元を見ているものもある。 何万円とか書いた福引きの広告ももう一向に人の視線を引かぬらしい。ババア芸者が土色した薄っぺらな唇をねじ曲げてチュッチュッと音高く虫歯を吸う。請負い師が大あくびのあとでういっと一つお首をする。 車掌が体を折れるほどに反らして時々外れる後ろの綱をば引き直している麹町の3丁目で裏チンと大きな白木綿の風呂敷包みを持ち粘猫板店で赤子をおぶった四重ばかりの醜い女房とベースボールの道具を携えた少年が2人乗って 少年が夢中で昨日済んだ楽器試験の成績を話し出す突然けたたましく泣き出す赤子の声にババアゲ者シャの歯を吸う響きももう聞こえなくなった乗客はみんな泣く子の顔を見ている女房はねんねこ板店の紐を解いて赤子を抱き下ろし 渋髪のような肌をば平気で襟垢だらけの襟を割って乳房を含ませる赤子がやっとのこと泣きやんだかと思うと車掌が「半蔵門半蔵門でございます」「九段市ヶ谷本郷神田小石川方面のお方はお乗り換え」「あなた小石川はお乗り換えですよ」 お早く願います、と注意されて女房は真っ黒な乳房をブラブラ片手に赤子片手にちょちんと風呂敷包みを抱え込み慌てふためいて折りかけるその入り口からは待っていた乗客が案外に空いている車と見るやなおさらに先を争い出ようとする女房を押し返して 我がちに座を占める。赤子がひいひいわめき立てるおしめが滑り落ちる乗客が構わずそれをば踏みつけて行こうとするので今度は女房が死に物狂いに叫び出した口癖になった車掌は黄色い声でお忘れ物のございませんようにと注意したが見るから汚いおしめのありさまといって 黙って打ち捨てても置かれずせんたなしにおぶのうございますからごゆるり願います」。ようやくにしてチンと弾く鈴の音。動きます車掌の声に電車ががたりと動くや否や席を取り損ねて立っていた反発のバ,バアにその娘らしい 区のイチョう返し前垂れがけの女が二人一度にそろって倒れかけそうにして危うくも釣り革に取りすがった同時に「あいた!」と足を踏まれて叫んだものがある反転桃引きの職人である「まあどうぞごめんなすって」とイチョう返しは 顔を真っ赤に腰をかがめて会釈し,しようとすると電車の動揺でまたよろけかける「ああ怖い」「おかけなさい姉さん」「薄ひげの二重回しが首相らしく席を譲った」「どうもありがとう」しかし腰をかけたのは母らしい反白のババアであった若い女は 背伸びをするほど手を伸ばしてつり革を握りしめるその袖口からどうかすると脇の下まで見えすきそうになるのをしきりと気にして絶えず片手でメレンスの序盤の袖口を押さえている車は緩やかな坂道をは静かに心地よく派生下りてゆく。 突然足を踏まれたさっきの職人がいびきをかき出す誰かが放置新聞の雑報を音読し始めた三宅坂の停留場は何の混雑もなく過ぎて車は小ぶだらけに枯れた柳の並木の下をば土手に沿って走る往来の右側 いつでも夏らしく茂った老樹の下に三、四台の荷車が休んでいる。二頭立ての箱馬車が電車を追い抜けていった。左側は車の窓から堀の景色が絵のように見える。石垣と松の茂りをいただいた高い土手が出たり入ったりして、 その傾斜のやがて静かに水に接するところ日の光に照らされた岸の曲線は見渡す限り驚くほど鮮やかに強く引き立って見えた青く濁った水の表は鏡のごとく両岸の土手を覆う雑草をはじめ柳の細い枝も一筋残さず 高い空の浮雲までをそのままはっきりと映しているそれをば土手に群がる水鳥が幾となく飛び入っては絶えず羽ばたきのしぶきに動かし砕く岸に沿うて電車が曲がった堀の水は一層広く一層静かに望まれ そのはずれに立っている桜田門の真っ白な壁が夕方前のやや濁った日の光に薄く色づいたままいずれが影いずれが実在のものとも見分けられぬほど鮮やかに水の表に映っている間、ま、もなく日比谷の公園外を通る電車は 広い大通りを越して向こう側のやや狭い町の角に止まるのを待ちきれず23人の男が飛び降りた「止まりましてからお降りください!」と車掌の言うより先に一人が早くも転んでしまった無論大した怪我ではないと合点して車掌は見向きもせず曲がり角の大悪難。 後ろの綱の外れかかるのを一生懸命に引き直す車は八重に重なる線路の上をガタガタと雪悩んで定めの停留場に着くとそこに待っている一団の群衆中には大きな荷物を背負った商人も23人混じっていた例の上がり下りの混雑 写真は声を黄色くして「どうぞ中の方へ願います」「あなた恐れ入りますがもう少々もう一つ先のつり革に願います」「混み合いますから誤解中者をご用心動きます」「ただいまお乗り換えの方は切符を拝見いたします」「次はすきばしお乗り換えの方はございませんか?」「ありますよ」 ちょいと乗り換え本所は乗り換えじゃないんですか髪を切り下げにした隠居風の老婆がいち早く叫んだけれども車掌は片隅から一人一人に切符を切っていくせわしさ往復でございますか実践銀貨で一銭のお釣りでございますお乗り換えはございませんか乗り換えですよちょいと 本庄行きの老婆は首でも絞められるようにもう金切り声になっている。おい回数券だ30回。取り打ち棒に二子島の知れはしょり下には長い毛糸のくすたびに編み上げ靴を履いた自転車屋の手代とでも言いそうな男が一円札二枚を車掌に渡した。車掌は 受け取ったなり向こうを見て慌てて出て行きすきや橋へ停車の先触れをする尾張町まで来ても回数券を持ってこんので今度は老婆の代わりに心配しだしたのはこの手代でしかしさすがに声はかけず鋭い目つきで瞬き一つせず車掌の姿に注目していた。 車のガラス窓からインドや南シの植民地で見るような質素な実利的な西洋感が街の両側に続いて見え出した車の音がにわかに激しい調子の合わない楽隊が再び聞こえるすなわち銀座の大通りを横切るのである。 乗客の中には3人連れのわらじばきすげが笠の田舎者まで混じってまた一層の大混雑後ろの折口の方には乗客が息もつけないほどに押し合い今にも殴り合いの喧嘩でも始めそうにいいののしている混み合いますからどうぞお二川に願います 釣川オーバー、一つ残らずいろいろの手が引っ張っている指輪の輝く優しい白い手の隣にはひずめのように厚い親指の爪がそびえている赤だらけのメンネルシャツの袖口は金ボタンのカフスと相接した乗り換え切符の要求田舎者の労媒 車の中は頭痛のするほど騒がしいうちにいつか下町の優しい女の話し声も混じるようになった「小曳町の貸しへ泊まった時混雑に紛れて乗り逃げしかけたものがある」とかいうので車掌が向こうの路地口まで中折れ棒に下げかばんの男を追いかけていた。 後から続いて停車した電車の車掌までが火星に出かけて往来際にはすぐさま物見高い見物人が寄り集まった車の中から席を去って出口まで見に行く者も,もあるケチケチするなえ早く出さねえか正直に税を払ってる子したらいい迷惑だ」と叫ぶ者も,もある 富士の停車を幸いに遅れバスに駆けつけた23人が慌てて乗り込んだその最後の一人は一時に車中の目を引いたほどの美人で赤い手柄をかけた年は223の丸曲げであるオリーブ色の吾妻コートのたもとのふりから2枚重ねのもみ浦をそろわせ片手に のかしぼり,ででりのふくさずすみを持ち出口に近いつりかわへつかまるとその下の腰掛けから「あらよしこさんじゃいらっしゃいませんか?」と同じ年ごろ同じような身なりの同じような丸まげが声をかけた。おらまあ 立っている丸投げは、いかにも、この奇遇に驚いたらしく、言葉を切る。五年ぶり?。もっとになるかもしれませんわね、よしこさん。本当に、あの、藤村さんのお宅で、交友会のあった、あの時、お目にかかったきりでしたね。電車がやっと動き始めた。 よしこさんおかけ遊ばせよかかりますよ」と下なる丸まげはかなりに窮屈らしく詰まっている腰掛けをぐっと左の方へ押し詰めた押し詰められてじ重むさい襟巻きした金貸しらしいおやじが不満らしく横目ににらみ返したが真っ白な女の襟元に文句は言えず 押し敷かれた古臭い二重回しの羽を大事そうに引き取りながら順送りに席をいざった赤い手柄は腰をかけ両袖と複くさずすみを膝の上にのせて「購入会はどうしちまったんでしょうこの頃はさっぱり会費も取りに来ないんですよ」「藤村さんもお忙しいんですよきっと」 何しろあれだけのお店ですからねお宅様では皆様おかわりもあありがとうどちらまでいらっしゃいますの私はもうすぐそこでおりますの新富町ですか私は言いかけたところへ車掌が順を送りに陳線を取りに来た赤い手柄の彩君は 帯の間から塩瀬の小さい紙入れを出して鮮やかな発音で静かに乗り換え深川。茅場町でお乗り換えと車掌は田舎なまりで打足を加えた。まっすぐな往来の両側には粋きな講子と板たへ続きすりガラスの検討さてはまた 霜よけしした松の枝二階の手すりに木八城に手ぬぐい地の浴衣を重ねた土寺を干した家もある行書で太く描いた鳥ば焼きなどの安藤はあちらこちらに見えるたちまち左右がパッと明るく開けて電車は一筋の橋へと上りかけた。 左の方に同じような木造りの橋が浮いている見下ろすと貸しの石垣は直線に伸びてやがて正しい角度に曲がっている池かと思うほど静止した掘割の水は貸し通りに続く格子戸造りの二階屋から正面に見える古風な忍び返しをつけた 黒板米の影までをはっきり映しているちょうど潮時であろう止まっている二船の戸屋根が往来よりも高く持ち上がって物を煮る青い煙が風のない空中へとまっすぐに立ち上っている小井口番店に向こうは巻きの女房が船端から 子供のお皮を洗っている。橋の向こう角には貸船とした真っ白な新しい安堂と吉津を肩寄せた店先の障子が見え石垣の下には船板を一枚残らずきれいに組み並べた釣り船が塩五層浮いている、うん、人通りはほとんどないもう 四時過ぎたかもしれない傾いた日輪をまぶしくもなくまともに見つめることができるこの黄色みの強い赤い雪の光に照りつけられて見渡す人家掘割石垣すべてのものの側面はその角度を鋭く鮮明にしてはいたがしかし 日本のの空気の是非なさは遠近を区別すべき詐称の濃淡をもつけないので彫り割の眺めはさながら旧式の芝居の平たい柿割としか思われないそれが今自分の目にはかえって一層適切に木阿弥小團次菊五郎らの舞台をば遺憾なく思い 返させたあの貸し船、格子戸作り忍び返し折もよく生子壁の芝居小屋を過ぎるしかるに車掌は何事ぞ「すんとみちょう」と発音した丸曲げの一人は席を立って「それじゃごめんくださいどうぞお宅へよろしく」ちっと お暇の時いい。らら。してくださいさよな堀割は以前のよりもずっと広く二船の行き来もせわしく見えたが道路は立て込んだ小家と氷売店の松飾りに築地の通りよりも狭く貧しげに見え人が何ということもなく入り乱れて ゾロゾロ歩いていてる坂本公園前に停車するとそれなりいかほど待っていてもさらに出発する様子はない後にも先にも電車が止まっている運転手も車掌もいつの間にやらどこへか行ってしまった「また食らったんだ停電に違えねえ。 糸りの羽織にせったばきの商人がラッコの襟巻きした赤ら顔の連れなるジジイを顧みた萌え木の小包を首にかけた小僧がいち早く飛び出して「いやー電車の行列だ先の見えねえほど続いてら」と叫ぶ車掌はカバンを小脇に押さえながら帽子を編みだに汗をふきふき駆け戻ってきて お気の毒様ですが、お乗り換えの方はお降りを願います。声を聞くとともに、乗客の大半は一度に席を立った。その中には唇を尖らして、どうしたんでよ,よっぽど暇がかかるのか。あいすみません、この通りでございます。茅場町まで続いておりますから。 折らしい房包みを携えたかの丸まげの美人が車を降りた最後の乗客であった自分はすでに述べたようどこへも行くあてはない大勢が下車するその場の騒ぎに引き入れられて何心もなく席を立ったがすると車掌は 自分が要求もせぬのに深川行きの乗り換え切符を渡してくれた人家の屋根に日を遮られた往来にはエビ色に塗り立てた電車が二三丁も長く続いている茅場町の通りから斜めに差し込んでくる日陰で向こう角に高く低く 不揃いいに立っている幾棟の西洋造りが屋根と窓ばかりで何一つ彫刻の装飾をも施さぬ結果であろういかにも貧相に厚みも重みもない物置小屋のように見えた往来の上に縦横の網目を張っている電線が透明な冬の空の眺望を目まぐるしく妨げている。 昨日あたり山から切り出してきたと言わぬばかりの生々しい丸太の電柱がどうかすると向こうの見えぬほど遠慮えしゃくもなく突っ立っているその上に衣装の技術を無視した色の悪いペンキ塗りの広告がベタベタ貼ってある竹の葉の汚らしく枯れた松飾りの間からは 家の軒ごとに各自勝手ののりや旗が出してあるのはいずれも紫とか赤とかいう極めて単純な色ばかりを選んでいる自分は奮然として昔の深川を思い返した栽培乗り換えの切符は手の内にある自分は 浅ましいこの都会の中心からひととびに深川へ行こう深川へ逃げて行こうという抑えられぬ欲望に責められた数年前まで自分が日本を去るまで水の深川は久しい間あらゆる自分の趣味恍惚悲しみ喜びの感激を 満足させてくれたたところであった電車はまだ敷設されていなかったがすでにその頃から東京市街の美観は散々に破壊されていた中で川を越したかの罵声の一角ばかりがわずかに寂しく悲しい裏町の眺めのうちに水山と霊落との言い尽くし得ぬ純粋 一致調和の美を味合わ,わしてくれたのであるその頃、繁安価な市中からこの深川へ来るには電車の便はなし人力車は鎮線の高いばかりか何年間とも知れず永代橋の橋部心で近所の往来は竹洗いで狭められ小石や砂利で車の通れぬほど荒らされていたところから 誰も彼も皆汐留から出て三十軒堀の堀割りを通ってくる小さな石油の蒸気船もしくは南八丁堀の貸し縁に出「出ますよ出ますよ」と呼びながら一向出発せずに豆腐屋のような鈴ばかり鳴らし立てている炉船に乗り石川島を向こうに望んで一山堀に沿いやがて 氷汐を揚げ潮の波に揺られながらインド洋でも横断するようにやっとのことで江台橋の川下を横切り越中島から浜栗町の掘割りに入るのであった不動様のお三西という昼過ぎなぞ三景戻りの人々がつくばね玉成田山の提灯 土大工の住吉踊りの人形などさまざまなおもちゃを手に下げたその中には根下がりのイチョン返しや印番店の頭なども混じっていて幾層の早船は炉の音をそろえ停泊した二船の間をば声をかけ合い静かな後尾に従って流れてゆく水に映る人々の衣服や おもちゃや提灯の色、それをば書写止めと考察ぶったる朽ちた木の端から欄干にもたれて眺め送る心地のいかに絵画的であったろう夏中須崎の遊郭に灯籠の催しのあった自分夜遅く船で通った景色をも自分は一生忘れまい。 鈍い穂影が酒によって喧嘩している裸の船頭を照らす川沿いの小家の裏窓からいやらしい姿をした女が彫り物した裸の男と酒を飲んでいるのが見える水門の忍び返しからお行きの松が水の上に枝を伸ばした庭構え穂影静かな 料理屋の2階から芸者の歌う歌が聞こえる「月が出る」「倉庫の屋根の影になって片側は真っ暗な貸し縁を信頼の流しが通る」「水の光で明るく見える板橋の上を提灯つけた車が走る」「それらの景色をば言い知れず」 美しく悲しく感じて満腔の史上を託したその頃の自分は若いものであった反問を知らなかった江戸趣味の甲骨のみに満足して心は実に平和であった兼勇者の芸術を立派なもの新しいものだと思っていた近松や西角が残した文章で 「いかなる感情の激動をも言い尽くしうるものと安心していた」「音波の動揺色彩の濃淡空気の傾聴そんなことは少しも自分の神経を刺激しなかった」「そんなことは芸術の範囲にいるべきものとは少しも予想しなかった」「日本は永久自分の住むところ」 日本語は永久自分の感情を自由に言い表してくれるものだと信じて疑わなかった「自分は今ひげを生やし洋服を着ている」「電気鉄道に乗って鉄でできた永代場所を渡るのだ」「時代の激変をどうして感じずにいられよう」 夕日は二船や穂柱の服装をしている越前堀からずっと遠くの方をばまぶしく煙のように曇らしている影のように黒く立つ石川島の前側にいつも幾層となく停泊している狛江線の横腹は赤々と日の光に彩られた。 橋の下から湧き昇る石炭の煙が時々は先の見えぬほど橋の上に立ち迷うこれだけは以前に変わらぬ眺めであったが自分の目はたちまち佃島の彼方から深川へと掛けられた一筋の長い橋の姿に驚かされた包みの上の小さい松の並木 橋の上の人影までがはっきり絵のように見える自分は永代橋の向こう岸で電車を降りたその頃はほとんど角波に知っていた深川の大通り角の浜ま屋には粋な女房がいた名物のせんべい屋の娘はどうしたかしら 一時跡形もなく消え失せてしまった二十歳自分の記憶を呼び返そうと自分はキョロキョロしながら歩く無論それらしい娘も女房も今は見当てられようはずはないしかし深川の大通りは相変わらず日当たりが悪く妙にこの土地ばかり薄寒いような気がして 地中は風もなかったのにここでは松飾りの竹の葉がざわざわいって動いている。よく見覚えのある深川座の上りがたった一本寂しげに昔の通り横丁の曲がり角に立っていたので自分は道路の新しく取り広げられたのをもほとんど気付かず心は全く 10年前の懐かしい昔に立ち返ることができたつい名を忘れてしまった思い出せない一筋の板橋を渡るとやがて左へ曲がる横丁に上りのごとくつるした幾筋の手ぬぐいが見える紺と黒と柿色の配合が全体に 色のない罵声の町とてことさら強く人目を引く自分は深川に名高い不動の社であるとすぐさま思い返してその方へ曲がった細い土分にかかった石橋を前にして「内陣新吉原公」と金字で書いた鉄門を入ると まっすぐな敷石道の左右に並ぶ休み茶屋ののれんと炎の手ぬぐいが目覚めるばかりつながってその奥深く石段を上がった小高いところに本殿の屋根が夕日を受けながら黒くそびえている参詣の人が二人三人と絶えず上がり下りする石段の下には駅舎の机や 筑波売りの露天が出ていたそのそばに子守や子供や人が大勢立ち止まっているので何かと近づいてみると坊主頭の老人が木魚をたたいてアホダラ教をやっているのであったアホダラ教の隣には埃で灰色になった髪の毛を ぼうぼう生やした盲目の男が三味線を抱えて小さく身をかがめながらしゃがんでいたアホだら橋を聞き飽きた三景戻りの人たちが三人四人立ち止まる砂利の上の足音を聞き分けて盲目の男は懐に入れた菓子のバチを取り出しちょっと調子を調べる三の糸から すぐちんとんちゃんと弾き出して低い「りの声を喉へと飲み込んで「あきのよ」と長く引っ張ったところでつく息とともに汚い白目をきょろりとさせ仰向ける顔とともに首を斜めに振りながら 「よーっと歌った声は枯れている三味線の「一」の糸には少しの触りもないけれども歌い出しの「秋」という節回しから拍子の間取りが山の手の芸者などには到底聞くことのできぬ確かな歌沢節であった。 自分は懐かしいばかりでない非常な尊敬の念を感じて男の顔をば何ということもなくしげしげ眺めた「さして年取っているというでもない無論明治になってから生まれた人であろう」「自分は何の理由もなくかの男は生まれついての盲目ではないような気がした」 小学校で地理とか数学とかことによったら以前の小学制度で高等科に英語の初歩くらい学んだことがありはしまいかけれども江戸伝来の趣味性は九州の足軽風情が経営した俗悪不雑な明治と一致することができず加算を失うとともに盲目になった。そして、 映画の昔には洒落半分の理想であった芸に身を助けられる哀れな境遇に落ちたのであろうその昔芝居者への混雑おさらいの座敷のひ毛線、祭礼の万を花笠に酔ったその目は永久に光を失ったばかりにかえって浅ましい電車や電線や薄っぺらな 西洋作りを打ち合う不幸を知らないよしまた知ったにしてもこういう江戸っ子は我ら近代の人のごとく熱烈な剣を憤怒を感じまい我ながら下せられぬ波紋に苦しむような執着を持っていまい江戸の人は早く諦めをつけてしまうすぐと 自分で自分を冷笑する特徴を備えているから高い「三」の糸がしきりに響く「訪るものは」と歌って盲人は首をひょいと前に突き出し顔をしかめて「 マカリという一番高い節回しをば枯れた自分の喉をよく承知して巧みに裏声を使って逃げてしまった夕日が左手の梅林から流れて 盲人の横顔を照らすしゃがんだ哀れな影がいかにも薄く後ろの石垣に映っている石垣を築いた石の一辺ごとに奉納した人の名前が赤い字で彫りつけてある芸者芸人とびの者芝居の出方爆竹打,打みな 人生に関係のない名ばかりである。「自分はふと後ろを振り向いた」「梅林の奥公園外の低い人家の屋根を越して西の大空一帯に濃い紺色の夕雲がものすごい壁のようにたなびき沈む夕日は生地の滴るごとく その間に燃えている。真っ赤な色は驚くほど濃いが光は弱く鈍り衰えている。自分は突然一種悲壮な感に打たれたあの夕日の沈むところは早稲田の森であろうか本郷の丘であろうか自分の身は今いかに遠く。 東洋のカルチェラタンから離れているであろう盲人は一曲終わってすぐさま「受けておうよの気苦労は」と歌い続ける自分はいつまでもいつまでも暮れゆく この深川の夕日を浴び迷信の霊峡なる本堂の石垣の下にたたずんで歌沢の羽歌を聞いていたいと思った得たい場所を渡って帰っていくのが耐えられぬほどつらく思われたいっそ明治が生んだ江戸追墓の詩人斎藤緑夫のごとく滅びてしまいたいような気がした。 ああしかし自分はついに帰らねばなるまいそれが自分の運命だ川を隔て堀割を越え坂を上がって遠く行く大久保の森の影自分の書斎の机にはワグナーの画像の下にニーチェの詩ザラツ・トラの一巻が 開かれたままに自分を待っている。 心境やわよりボタンの客長い花風古伝という芸者と二人連れふいとしたその場の機械で本所のボタンを見にと両国の柱元から早船に乗った五月の末だからボタンはもう散ったかもしれない 実は昨日の晩芝居で計らず出会ったまま大地の待合へ泊まって今朝は早く帰るつもりのところを雨に止められたなりその晴れるのをば昼過ぎまで待っていたのだ一日小座敷に閉じこもっていただけに往来へ出ると覚えず胸が開けて人家の間を川から吹き込む夕風が 何とも言えぬほど爽やかに水後の表を吹くのに、二人とも自然と通りかかる柳橋の欄干に持たれた。雨上がりのせいでもあるか、日は今日から突然長くなり出したように思われた。ちょうど寺院の天井に渦巻く花の葉の雲を見るような、後の村雲が空一面、 幾重にも層をなしてて動いているその間間に艶のある濃い青空の色と次第に薄れていく夕映えの輝きが際立って美しい神田川をまっすぐに上げ潮の濃い緑色の水の表は遠い明神の森に沈んだ夕日を受けていまだに 磨いたガラス板のように光っていたが煮舟や小舟の服装する川口から正面に開ける大川の表は眺めの遠いだけに夕暮れの水はなおさらキラキラと目を射る角度の正しい石垣の両側に痩せた柳の茂りが絶えず風に揺られていながらいかにも 物浮く静かに見える岸に近い芸者屋の稽古三味線も今は途絶えた辺りは一刻一刻雲の動くにつれて夕方ながらに帰って明るくなり行き来の人の顔や着物の島がはっきり見えるばかりか雨にちりを洗われた後の 街全体がいかにも清らかに落ち着いて心持ちよく見える湯がりの女が化粧道具を手にして行き違いざまに放していくその襟筋が驚くほど白く浮き上がっている早くもコウモリの飛び出したのを子供が素早く見つけて追いかけている近くに 絶えざる電車の響き遠くに汽船の笛の音が長く尾を引いて消えたがすると川口へ大きな屋根を突き出した亀生の2階で幾長の三軒が一度に調子を合わして響き出した雨に濡れたまままだ乾かない流行亭の板塀の外にはけこみに 赤い毛皮を敷いた漆塗りの新しい人力車が荷台ばかり置いてあった裾模様の妻を取った芸者一人と目覚めるばかりな友禅染めの振袖を着た半玉が早足に柳の垂れた門口へ入ってゆくそれをば通りがかりの者が珍しそうに振り返って見ていた。 行きましょコレンが言うので自分は大通りを両国の方へ歩き出した「すぐ家へ帰るかい車を掃除ようか」コレンは軽く首を振ったままずんずん歩いていく自分は大通りから大川の方へ広がる夕方の空をあおげるだけ広く仰いだ。 橋の手前は近所の飲食店から物にいる匂いの立ち迷う中を電車の行き交いそれを待つ人橋を渡る荷車などで非常に混雑しているふいとその瞬間自分は女を連れて待合から出てきた自分とこのように休まず活動している世間との間には 全く交通しない隔てがあって自分と世間とは別々の運命に支配されて別々の方向に動いていくような心持ちを深く感じたいつも日の暮れに感じる心の静まりが主な原因であろうけれどわけもなく力抜けがして心が落ち着いてしまってそれで どこにか言えない優秀がわだかまっている別に別れを惜しむというでもない一日の優等を介護するでもない水の流れに感動するでもないただ都会というものが都会に生まれた人にのみ与える人口の陥落を自分は今日までに見尽くした。 その夢のさまざまをひとときに思い返すような気がしたのだ。危ないよ。手を引いてやって電車の線路を横切ったがするとこれが川端に立てた絵札の文字を「早船四つ目のボタン大人四線」と読んだ。行ってみようか。 女はいつもにない若々しい元気な声を出して「ええ行きましょう。まだ私一度も行ったことがないのよ」。自分ら二人はそれなり石垣へかけた板の歩みを渡り古い天馬船を伝わって薄べりを敷いた,似たり船舟へ乗ったのである。着古した メリアスのシャツの上に十文字に腹掛けを締めた二二さんの若い船頭が並んでつないだ隣の秋船の船頭と話をしていたが自分たちの乗ったのに元気を得て背を丸くしてしゃがんでいたのを急に立ち上がってまだ片手には吸いかけのキセルを持ったまま「さあ出ますよ本所のボタン行き出ますよ出ますよ」出ますよ 大声でユキキの人を呼びかけた。「船の中から見上げると岸の石垣が高いので行き来の人の足ばかりしか見えない」「自分はこの分で待たせられたらせっかく向こうへ着く自分には日が暮れてしまうだろうと思ったので2人買い切りにするからと言い出すと船頭はすぐに」。 を水に入れたばかりか「旦那いい陽気になりました」と言って薄べりの上へ煙草盆まで持ち出してくれたちょうど夕潮の道渡る頃川の流れは緩やかに小舟は船頭が若い腕の力で前後に牢をその力に連れて軽く揺れながら進んでゆく。 子供の自分、馬がよく「ぎこぎこ船はどうこ?」と言って揺すってくれたようななんとなく遠い懐かしい現代を離れた一種の柔らかい感情が浮かんでくる。両国橋には通行の人が幾たりも欄干に持たれて京下へ箱を浮かしたような桟橋へ。 絶え間なくついては出て行く川蒸気船それから上がり降りする人の混雑を眺めている浜町の方の岸が次第に遠くなるに従い向こう岸の屋根の上に並んでいる拙い広告の絵看板がだんだんはっきりと見えてくるいまだに夕日を再利つつ。 黒い雲の動いている大空は川下の方へと低く覆いかぶさっているあたり水の上をば低くはうような新大橋の彼方から製造場の煙が渦巻きながら立ち上っているちょうど川の中ほどまで来た時一つ目へ渡る渡し船と船べりをすれ合わした。 私船には浅木木綿の大きな四角な隅を背負った承認艇の男と合わせの胸を腹巻きの見えるほどに引き開けて帽子もかぶらぬ遊び人らしい若いいい男が乗っていたその時通り過ぎる蒸気船の横波で自分たちの早船もそこの平たい渡し船はなおさらに 激しく左右に揺れる。「横波は川面を滑っていって土塀の中に恐ろしく若葉の茂った浜町の石垣からオーラインまでも這い上がりそうに白い泡を立てたのがよく見えた。早船はへさきの尖った漁船のことで横波で揺られる最中に 私船より先になって立川の入り口に近づく川口の突き出した空き地に小料理屋らしい新しい2階建ての家が並んでいて布団を干した手すりにイチョウ返しの女が2人水の流れを見ていたすると船頭は突然大声で「おんちゃいいよお天気で!」と叫んだ。 女は返事をするどころか恐るるごとく引っ込んでしまう。なんだいと自分が聞くと先頭はあざけった調子で「旦那三軒ともみんなインバイ屋でさいいところへ巣を食いましたよ」。コレンは嫌な顔をして自分の膝をつき「あなた 煙草をちょうだい。ぐっと一つ力を入れた取りかじで船は石垣の下を回って掘割りへ入ったがすぐに一の橋と木札を打った橋をくぐる狭からぬ掘割には水の続く限りさまざまな荷を積んだ荷船が幾層となくつながれている。 ちょうど仕事をしまい終わったところと見えてどの船でも船頭は船べりへしゃがんでタバコをふかしながら空を見ている川水で汗をふいているのもある女房は子を背負ったまま道の間に置いたかまどに火を焚き飯しびつを洗いなぞしている主に石炭柄を焚くので 煙の匂いが強く辺りに立ち迷い赤い炎がちらちら川水に映るこれには珍しそうにそれを眺めて船の中に寝るんでしょうかそうさお津田はね浮きを離れてと自分の顔に目を移したいけないぜ また思い出しちゃできないものはしようがないさそう言ったけれどしかし自分も妙に悲しかった自分はコレンと2人で一時築地へうちを持ったこともあるしかし半年ほどで相談の上女は元の芸者になったあなた もう一度私とうちを持ってみないこと嫌ですか嫌なことはないだけれどもやはり駄目だよ線見たように時期飽きてしまうよそうねでも私下車していてもつまらないから何をしてももうつまらないんだよ 女房になって暮らしの苦労なんかしたらなおつまらない。お前が30僕が356になるまでもう34年はやはり若い木で浮いて暮らした方がというのでお前も承知の上であそこの看板を借りてみたんじゃないか。そりゃあそうですけれどどうかするとうちを持ってる時よりかえってあなたにも五百回をかけるから。 私やっぱりもうおかみさんでくすぶってしまおうかと思ったのそれも悪くはないがね一度道楽した者には茶屋小屋の感情は惜しくないが生活の苦労ときたら実際バカバカしくってできたもんじゃないよお前だって何々さんの創建だとか何々さんのお披露目だとか どこそこの付け届けだなんて言うと随分よく気をつけるが水道部の届け書だとか何とか言うと時期に並行しちまうじゃないか私たちはいつまでたったって夫婦になれっこないわねそういったものでもないさつまりもう少し年を取ればいいのさ惚れようとも惚れられようとも 思わなくなくればいいのさ世の中の楽しみに未練がなくなればいいんだお互いに浮気でもされやしないかと心配したり苦労したり嫌味を言ったりするうちが話すさ2人とも夫婦何ぞになってもならないでもどうでもよくなれば自然と落ち着いて一緒になっていられるよつまらない世の中ね あ,あつまらないさ電車の通る二の橋を越すとどこまで行ってもまっすぐな川筋には同じような木造の低い橋がいくつとなくかかっている一つの橋をくるか空らぬうちにまた他の橋が現れてくるいずれの橋の欄干にも子供が 蟻のようにたかって騒いでいる。橋の上のみならず物上げ場のような空き地にもいたずら盛りの子供が群れ集まりその中には男に劣らぬ女の子までが加わって両方の騎士から負けず劣らず「向こうが死の金太郎頭が散々長いな」。 互いに声の限りわめき合っている。その金切り声は水を渡り、岸に伝わって後ろから追いかけてきて、自分らが船の進みを急がすように思われた。風の絶えた夕暮れはにわかに沈み返って、水に映る倉庫の白い壁の色が、 鮮やかに煮みの船の物にいる炎の色がさっきよりもよほど赤く見えるようになった屋根の形に美しく薪を積み上げた物影はもう薄暗い橋のたもとのところどころに竹屋の竹竿が幾束にもなって立てかけてあるのが夕方の空に対していかにも高く。 黒く鋭くそびえて見えるしかしどこまで行っても眺めは少しの変化をも示さないので最初は珍しかった船に揺られる心持ちも今では海疲れて薄べりの腰が痛くなったこの川どこまで続いてるんでしょうコメイドまで。 ボタンまでまだよっぽどあって俺が三の橋だろもう大したことはあるまい自分もこれんとともにあくびをかみしめたどうだねもう役者なんぞ買ってみる気はないかバカバカしくってお金もらってもまっぴらよ千のうちは 人から冷やかされたりなんかすると、ないない嬉しくってたまらなかったけれど、この頃じゃ時たまあなたのことなんぞ言い出されたって、えー、そうですかとばかりでね、もうおかしくも面白くもなんともないわ。まったくさ、人の噂なんぞ、もう珍しくないな。しかし、それでいて、いざ一緒になってみると、 やっぱりダメなんだ心中でもしちまいたいわねいっそできたらそれもいいね世間じゃんて言うでしょういろいろに勝手なことを言うだろうしかし3日経たないうちに忘れてしまうさじゃあつまらないわ、ま、つまらないさ2人でまた あくびをしただからそんなことを考えるよりいっそ男も色も何にもなしで暮らせるように了権を決めた方がよっぽど利口かもしれないあなた見たように道楽しぬいた人なら女なしでも暮らせるでしょうね考え次第でお前はどうだ役者も買い飽きたと言ったじゃないか。 役者は嫌さ役者とテイストは違ってよじゃただ男としておこうみんなから捨てられちまってさ他に誰もこれっていう人が見当たらなければかえって気楽に一人で暮らせるでしょうよだけれども世間の人が面白そうに泣いたり笑ったりしてるのを見ると本当にシャクだわねえあなた 田舎で暮らしてて、みなくてどこか遠い山の中で世間離れてそれもほんの当分だ箱根にだって一週間と我慢ができなかったからしょうがないねぎれったい船頭が「旦那と声をかけて二船の間に浮かべた天満船に「 早船をつけ貸しは倉庫の間が少しばかり物揚げ場になっていてその向こうに人力車の溜まり場が見えた上がると狭い往来を隔ててすぐさま県人地書きの門口に「牡丹園」と書いた札がかけてあるたださえ湿気の多い罰へのことで 往来はいいかっている自分は女と二人で水たまりをよけながら門を入り大きな古木の鉢物を並べた庭石の間を伝わってゆくと雨を防ぐ低い吉津の天井に夕暮れの光を遮った奥庭は一面にもう真っ暗であった。ちょうど 二三人の女中が方々につるしたランプに火をつけまわっているところで列をなして植えつけた牡丹の花は折からの鈍く黄色いランプの光に朦朧としてわずかに夕闇の中から浮き出してきたしかし大方はもう散りかけている散らない花も すでに情けなく色覚めて隋ばかりが黒く大きく開けている強い日の光や爽やかな風にさらしておいたならとうに潔く散ってしまったものを人の力で無理やりに今日までの盛りを保たせた深い疲労と倦怠の情は 庭中の衰えた花の一輪ずつから湧き出してちょうどそれによく似た自分たち二人の心に流れ通うような気がした佇んで見ていると風もなければ歩く人の足音もないのに彼方の花もこなたの花も言い合わしたように 重そうな花びらを絶え間なく落とす花びらは黒い葉の表にとどまるのもあればランプの光の届かない葉陰の土に滑り込んでしまうのもある時間が遅いのと時節が過ぎたのとで見物の人は一人も入ってこない外の貸し通りでは 依然として子供の生やす声が折々はおびただしく人数の増えるらしく高まって聞こえる「本場のボタンってたったこれだけのことなの名物にうまいものなしさ」「帰りましょう。ああ帰ろう。 君に。